完成しました。いちごチーズケーキです。いただきます。しっとり滑らか食感で、チーズの濃厚感とフルーチェの酸味がよくあって、とても美味しいです。今回の作るポイントは、クリームチーズは常温に戻しておくと柔らかくて馴染みやすいです。硬い場合は、レンジで30秒ほど加熱してください。フルーチェを入れてよく混ぜます。はじめは分離感がありますが、よく混ぜると滑らかになります。ホットケーキミックスを入れて混ぜたら、タルト生地に流し入れます。天板に移してオーブンで焼きます。表面に焼き目がついたら、アルミホイルをかぶせてください。あとはしっかりと粗熱を取って、冷蔵庫で冷やしたら完成です。他のフルーチェでも作れるので、お好みで選んでください。タルト生地は作らなくても焼けるので、アレンジを楽しんでください。卵、バター、生クリームを使わずに、ただ混ぜて焼くだけで作ることができますので、ぜひおやつに作ってみてください。今回もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。